モノノベの移住郎のよもやま話、今日は第16話です。対戦中は報道が規制されていて、すべての情報が極秘扱いとなって、一般の目には触れることは不可能でした。その上、終戦の時軍部より焼却処分を命じられていたので、記録があまり残されていないんです。この度、体験談や式の中より資料となるものをピックアップして残していきたいと思います。移住郎さん、こんにちは。こんにちは、物述べの移住郎です。大東亜戦争を語る第4話になったんですね。はい、続いてますけども、はい、私は戦前戦中戦後派っていうんですけども、昭和、それから平成、令和ですね、の時代といろいろな体験をしてきたんですね。はい、こんなに変化に富んだ時代というのはなかったのではと思われますが、そうですね、まあ、江戸時代というのは260年続いたんですけども、はい、この時は非常に平穏安定、平和な時代で、文化も栄えた時代ですね。はい、でそれが明治の前に開国しましてね、はい、熟成したその西欧の文化が突然入ってきたわけですね。で日本の文化と西欧文化と違うんですね。全く違いますよね。で日本はね、農耕文化なんですよ。はい、だからよく言うとね、音楽的に言うと4拍子ですね。はい、お一に、お一に、それからクワ振ってあげるね。はい、もう規則正しく1、2、3、4ですよね。あれはね、はい、馬なんですよ。馬、馬を走るときにね、はい、歩いてるときに4拍子なんだけど、走ると1、2、3、パッポコ、パッポコ、タカタカタン、タカタカタン、タカタカタン。それはだから日本人はね、はい、3拍子がね、増えてなんですよ。ああ、4拍子は得意、リズムが、リズムが違う、違うんですね。ね、で食べる、その仕事もね、仕事も農耕民族だから毎日やんなきゃならない、はい、休みなし、休みなしで働いている、働くだけど、はい、狩猟民族なんですよ。はいね、はい、それで例えばその動物を一匹取るとね、はい、一月それ食べてりゃいいんで、はい、あとは遊んでられるんですよ。あ、だから生活の様式が違う。違いますね。片方はもう集中的に働いたらもうゆっくりとくつろいでっていう、ずっと残りはやる。日本人はもう常に毎日やんなきゃね、毎日働いて働いて収穫をしたりとか、はい、それが日本人との違いですね。違いなんです。それがね、様式が変わったのにね、はい、そういうことですね。そうなるとこれカルチャーショックということですね。そういうことです。はい、でね、まあ、その間ですね、はい、多国間との争いが多くなったんですね。争いも増えました。明治以降ね、はい、自然現象をいろいろと抱えてるんですね。はい、いろんなものを抱えてましてね、例えば1707年っていうのが大地震連動して起きたのがね、はい、宝永山噴火ですね。はい、宝永地震ですね。はい、で300年おきになってるっていうんで、もうすでに300年を超えたんですよね。富士山噴火も、はい、やっぱりそういうのと連動して、東南海と連動してんではないかってところもありますが、はい、この戦争中にね、戦争中に実は大きな地震があったという、うん、そうなんですよ。昭和東南海地震ですよね。そうなんですよ、はい、今の話題になって東南海地震がね、はい、あったんですが、はい、一般に、ね、公表されることなかったんですね。公表されなかった。戦争中なんですよ。戦争、終戦の前の年ですから、話題にもならない。話題にもならなかった。もう終戦の本当にすぐ前だったんですね。そうなんですよ。はい、でその地震ほとんど知らないんじゃないかと。知られていなかったかもしれない。でだから、はい、帰りに土地であった人がね、大きかったですねって、これで終わりなんです。それで終わり。もう今の時代にその規模の地震が来たら、ね、これは大変なことになるわけですよね。やれどこにこんな津波が来たとかね。そうですよね。当時は全然だからこういう情報っていうのはね、はい、戦争中っていうのは一切出さない、はい、出さない。あ、資料がない。それを種に攻めてくるかもしれないから、はい、ね、はい、ではその地震についてちょっと被害もわからないですね。被害も分かっていない。記録もないです。はい、昭和東南海地震いつ発生したんでしょうか。それでね、戦争中とかもそんなぐらいで、12月のね、はい、前の年、終戦の前の年、終戦が昭和20年なので、20年ですから、その前の年で昭和19年12月7日っていうと、12月7日ちょうど、そうなんです、はい、海戦のね、はい、まあそうでした。はい、で新聞報道もなくて、はい、軍の発表がね、ただ簡単に、うん、
新聞報道が被害警備、はい、はい、これで終わり。わあ、ものすごい被害があったと思いますけども、すごいね、あれがあったんですね、はい、でこれがだからね、隠された地震と名前が付けられてたんです。本当に隠されてたんですね、隠された地震だった。でそのね、はい、大きさですね、はい、東日本ありましたね、はい、東日本大震災は2011年3月11日に発生しましたが、うん、それに匹敵する大きさだったんです。その規模の地震だったと言われているんですね。そうなんですよ。だから震度7で、はい、マグニチュードが 7.9 7.9 で津波が10メーター。ああ、大きな規模の地震で、あったのはね、浜松から、はい、紀伊半島の先までないとですね。では震度とマグニチュードについてご紹介お願いします。はい、ちょっと何だか分かんないんですね、普通ね、震度と、うん、まあ、似たような数字ですから、はい、震度というのは最大を7として入れる大きさを体感で決めたんです、はい、でも今は何か決める基準があるみたいですね、はい、それで震度がね、初めから言うとね、はい、0、1、2、3、4で、はい、5はね、5からね、5弱5強と6弱6強ですね、はい、で7で終わり、7が最高です、うん、はい、例えばこれが、ね、立っていられないとかね、木が倒れるとか内が倒れるとかという基準があるんですね、はい、それで決まってるみたいですよ、はい、まあ、そんなことでマグニチュードっていうのは、うん、地球の上で一番大きい地震を10とする、はい、その時のエネルギーを10として、はい、それでもって気象庁が決めてね、はい、発表するんです、はい、そういうことで 7.8 ですからね。うん、そうですよね、東南海地震、あの巨大地震です。そう、マグニチュードが13だから12というと、はい、地球が破裂すると言っても、本当に大きいですよね、規模が本当に大きいんですよね。そうなんです、この地震、巨大地震でおよそ100年から200年周期で発生される、そうなんです、発生すると考えられている地震ですけれども、はい、伊十郎さん11歳の時だったと伺いましたが、どちらにいらっしゃったんですか、うん、この地震発生時。ちょうど11歳ですね、5年生なんですね、はい、まあ、6年生になる寸前ですが、はい、まだね、その空襲がね、この後から始まったんですね。1月の9日から爆撃が始まってますから、はい、まあ、みんなね、のんびりとやっちゃうんですね。あ、そうなんですね。だから街の中はね、平静でのんびりと、警報が鳴ればね、はい、学校帰りなさいってわけで帰るだけとかね、しょっちゅう落ち着かないですね。ということは爆撃の経験がまだなかった頃に発生した地震だった。全然ないですね。で地震とか津波が来るとかっていう情報もない時にやったんですね、はい、で当日はね、うん、どういうわけか分かんないですけど、今記憶の中では生徒がみんな帰ったんですね、お昼で帰っていた、はい、それで数人って言って 2,3 人がね、はい、廊下の掃除やってたんですね、うん、で廊下っていうのはね、グラウンドからね 2,3 段こう上がるとね、うん、長いね、土間なんですよ、土間が。土間が続いて。土間の左がグラウンド側に下駄箱が並んでる。はい、で左側がね、ずっと長いね、廊下。ええ、で廊下はね、6クラスありますから、はい、6クラス分だけ長い。6クラス、うん、幅が1軒ぐらいあってね。はい、それをね、あの雑巾をね、うん、押すんですよ。押してね、あの掃除をするんです。お掃除してたんですね。そう、こっちから向こうまでね、競争で走るんです。ね、床にあのピタッと雑巾を置いて、で両手で手のひらで雑巾を押さえるようにして、ね、雑巾を押すんですよ。ぐっと押しながら、それがね、2、3人で競争で走るんです。楽しみながらお掃除してるような状況。そういうことでね、突然ね、突然ゴーって言うんですね。その音っていうんじゃなくて、なんていうんですか、空気が振動ですね。空気が揺れるような、うん、でも全然揺れてないの。揺れてないけど気持ちの悪いね、ゴーっていうね、響きですね。響く地鳴りっていうんですけどね。で揺れ始めるんですかね。そう、下の方からまだね、揺れてない、まだ揺れない、音だけまず来る。そうで突然揺れるんですけど、はい、それが突然来てね、横揺れと一緒に上下と全部、まあ、横も揺れるけど、そう、前後というか上下、もうね、みんなね、雑巾関係やめて、はい、座って立てない。何が
来たと思いました、その時に。ええ、その時そのものすごい音がして、うん、で横揺れ縦揺れがあるというのは、うん、これは何だと思いましたか。いや全然全然だもんでね、これはね地震ってことも知らないから知らないっていうことなんですね。でみんな動けなくなっちゃって、その場合ね尻もついたままで、へたり込んじゃったんですね、時間はねお昼の 1時36分でした、はい、で長い廊下はね船のね甲板みたいにね、はい、そう分かるでしょ、大波でもってこう揺れる時、揺れるんですか、 これですよ、グラグラグラ揺れる、グラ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 揺れる、横揺れと縦揺れですからね、そう、うわ怖いです。それでねもう座っていながらね船酔いになっちゃったんです。わあ、もう本当に生き物の上に乗っているような感覚ですか。そうそう船に乗ってる感じ、わ それが長く続くんですね。長く続くでね、もういい加減でやめてくんないかなそう思うぐらいかなり長くずっと揺れが続いていく。そうまだそれでね早く終わってくんないかなってねいつも思いながらね、その揺れてる中で見てたんですよ、廊下の揺れてるの。何か物が落ちてくるとか、そういうことは、やっぱ校舎ですから頑丈な建物だったので何でもないですね。何でもなくただただ揺れて、船の上に乗っているように揺れて気持ち悪くなってくる、酔ってしまうほどの揺れを感じる、その時の学校内はいかがでしたかね。もうね止まってからね揺れが、揺れが止まってすぐねみんなでグラウンド出たんですが、はい、誰もいないですね。あ、誰もいない、もうみんな帰っちゃって誰、いや学校にはいないけども、はい、やっぱりみんなどっかへたり込んでいない。もう驚いてその場にもうとどまっているような状況で、グラウンド出る人いなかったですね。出てこなかった。でもね、はい、見たらね2階建てのその木造の建物っていうのがね、はい、無事で何でもないんです。何でもない、崩れることなかったんですね。もう全然なんてもんで、そのままガラスも割れてないってな具合でね、ああ学校の建物すごいなと思ったんですよ、はい、で街もね、私は矢島ですから見ると煙も上がってない、火事もない、火事もなく、そうで津波もね来たっていうあれもないし、はい、で後で調べるとね、はい、一番奥のところに若干水が高くなった程度で、はい、でも浜松以降ですね、はい、静岡もそうでしたけど津波が来てるんですよ。あ、場所によってだ、10メーターですから、恐ろしいですね、うん、でそうするとねグランドにねところに小山、あ、その庭があって、はい、そこに池があったの、はい、その池の水がチャパチャパみんな出ちゃったんですよ。池の中に水が何もないの。うわ、激しい揺れというのを物語ってる光景。中に金魚がいるでしょ。金魚も外に外に跳ねてるの。そうだったんですね。そうだから、これはすごいなと思ってさ、すごいことが起きた、うん、はい、本当わ、皆さん本当に驚かれたと思いますけど、ところがね、そのまた次のね年ですね、はい、1月の13日に、はい、岡崎南部、はい、今度は南海地震連動して起こると言いますが、やはりこの時も、そうなんです、紀伊半島まではとりあえずやったんですね、先に、はい、残りでやったんですね。あ、四国の先が南海地震が発生した岡崎ですね、はい、で震度が7で、それからマグニチュード7、いや同じくらいですね、はい、津波が若干小さくて8メーター。あー、それでも8メートルの津波が大きい。でもねこの時にはね記録が残ってるんですよ。記録残っていたんです、うん、で死人がね2400いくつで、はい、建物どのくらい壊れてどうっていうので、で民間の建物とか軍事施設も、はい、あ、大きな被害が出たらしいんですね、はい、でもこれはね記録が残ってたですね。これが記録に残ってたんですか、うん、それはあのここには今日は言いませんけど、はい、持ってます、はい、で一緒に私はねその前の1月12月の地震は知ってるんだけど、1月の地震は知らない。はい、南海地震については記憶がない。確かに揺れてるに決まってるんですよね。あ、でもその前に起きた、やはりこの印象があまりにも強かったんですかね。そうなんですよ。それと寸前にね、はい、これが起きたのが1月19日からなんでしょ、はい、13日、1月9日に爆弾が落ち始めたんですよ。ああ、爆弾、そちらのそちらの方がね、ショックが、はい、ショックがすごくて、それで、そうなんですね、はい、そういったことがあって、うん、みんな突然にやってくるんでね、はい、身構えたりね、うん、もう情報もないしね、地震が来るとかね、うん、それから地震ってこんなもんだっていうの全然ない。うん、だから地震だってことも
あのね、前に経験はあるにはあるんですよ、伊豆地震というのが大きいのがあって、私が幼稚園の頃に、まあ、その時はすごかったですね、でもそれでもまさかそれと同じことだと思ってないからね、なんだろうなこれはってなるじゃんね。そうですね、今はもう地震に対する備えというのも皆さん万全に訓練も行われているような時代ですけど、この当時というのは地震への備えというのはどうだったんですか？地震に対する備えというのは全然ないですね。今でこそ避難訓練が行われている。区間が倒れるとかね、地震が来るとか、地震ってこういうもんだって情報がない、全く情報がない中で、全然ないですね、全く備えていないっていうことですもんね。知らないですね、何もできてない。なんだよ突然来たですね、何かが揺れているけど何だろうこれはっていうことなんです。そうそう、ゲージみたいなもんだ知らないことばかりっていうことですよね。そうなんです。そうするとね、これ何なのかって情報がないからね、そうするとね、不安と恐怖からね、流言飛語っていうのが流れるんですね。あ、で前のその東南海の時には流れなかったですけども、関東大震災の時には流れたんですよ。あ、関東大震災の時はどういったことが噂などが流れた、韓国人の暴動がね、というあるよってやって始まったよっていう噂が流したんですね、これは意識的に流したみたい。あ、そうなんですか。そうするとね、この際殺すんで、あ、恐ろしい、みんながね、みんなが叩き殺しちゃったんです。虐殺事件っていうのがあったんですね、発展してんですよ。恐ろしい。こういうね、やっぱり悪どいプロパガンダっていうんですけども、まあね、政治的にある時もあるんです、利用してね。だから流言飛語っていうのは気をつけたんです、ね、気をつけなければならないです ね。今度のほら、あの水がね、海洋汚染水の海洋放出についても、プロガンダでもって、これはね、魚食べないとか、それ似てるんでしょ、風評被害になってしまいますけど、そういうね、風評被害で、なんかをするというのがあるんですね、世の中には。世の中には、これは気をつけなければいけない、昔からこういうことがあったんですね。でもね、四季の中にね、被害者に対して思いやりがないよってこの書いてあったこともあるんですね。多分ね、日頃の鬱積があって、そういう事情があったと思うんですけども、こういう時に本当に人間の姿って出るんですね。だからそういう恐ろしいこともあるし、悲しいこともあるんですね。はい、そうですね。ある爆弾で落ちたところ、なんとかで儲けたから当たりね、よあそのあ罰が当たったみたいなことで言ってある人がいるとかね、全く嘘なんですよ。嘘なんですね。それ有名で知ってるんですよ、みんな、ね、いけないですね。1回目の時の話があるんですよね。はい、聞いてみるとみんな知ってるの。みんな知っていた。だからそういう噂を流すんですね。噂良くないですね。良くないですね。自分の目で見たものを信じるとか、自分の感覚というのを大事にしなきゃいけないですね。そうなんですね。ただこういういろいろなことが起きると、一瞬こう自分の心も壊れてしまうので、そういったところにつけ込んで、こういったこう噂話っていうのがどんどん広がってしまうのかもしれないんですけれども、さあ、あの再び戦争のお話になるんですが、8月3日には最後の空襲機銃掃射があったんですね。そうですね。それまで爆弾だったんですが、あの爆弾っていうのは日本向けじゃなくて、欧州で石造りの建物のために爆弾を落としたんですね。偶然あの沼津も、焼夷弾来ましたけども、焼夷弾で初め爆弾だったでしょ、ドイツが負けて、爆弾が余っちゃったんですね、5月になるとね、その間がね、東京の大空襲ありましたね、その間は日本向けに焼夷弾爆撃で使っちゃってなくなっちゃったんですね。でなくなってる間に爆弾、しばらく1ヶ月ぐらい爆弾で、製造が済んでからまた焼夷弾で沼津の、空襲にもなったわけですね、で、航空母艦も来てますけども、P51 って新しい飛行機ができたんですね。アルファベットの P51 P はプレーンだと思うんですけどね、飛行機の意味だと思うんですね。飛行機の意味の、P、で、最新型の戦闘爆撃機ですね。これが2機来たんですね。2機並んで走って並んでくるんですね、それがね、10メートルぐらい上空、ちょうど屋根の上すれすれぐらい、でそれがね、
まり四重飛び回ったんですね、はい、低く飛んで、うん、はい、それでそのね、式がいっぱい書いてやりましてね、はい、ロケット弾を打ち込んだんですよ、うん、それから人をね、追い回した機銃掃射もあったんですが、はい、操縦士の顔が見えるくらいですね。わあ、そんなに近くを飛んでくるんですね。うん、だからその、うん、その式の中にはね、はい、笑って撃ってたとか書いてある。そう、でもそう見えてしまうのかもしれないですね。見えるわけないでしょ。見えるわけないんですけど、多分これかぶってますからね。そうなんですよね。でもね、そういうふうに思ったらしいんですよ。側からするとそう見えてしまう、ね、そう見えたんですね。でね、私たちが上からその顔を見えると同じように上からも見えるんですね、人間がね。この距離感ですからね。そうそうですからね、はい、だからね、当時のそれからね、ロケット弾ってまだ知らないんですね、はい、会ったことないから、はい、ロケット弾打ち込まれたので、それがね、火を吹いてね、はい、で、この玉のように来てドカンってやるわけでしょ。恐ろしい。なんて表現していいかわからないんですね、はい、だもんで、この式の中ではね、はい、衝撃銃って書いてある。衝撃銃だ、火を吹いてきますから。あ、それで、ね、鉄砲玉のように来ますからね、はい、ロケットですからね。ロケットですか。で、この時に私はね、もうね、情報が分かってたから、はい、あ、ロケットだと思ったんですね。で、これはね、ドイツからもらった情報ですね。アメリカがね。で、私たちは初めてそれに対どう対処していくか分かんなかったでしょうね。はい、これは狙われたら最後だなってその時思ったんですよ。で、その時にはね、アサイトってなりましたね、はい、東京アサイトの、はい、その両方と、ね、倉庫に貸してあったところですね、そこ、とそれから駅ですね、はい、駅の、売ったんですが、はい、有害貨車、つまり箱型になっている貨車ですね、はい、貨車、それ2両が全焼で、貨車全焼、電気機関車が6両、はい、使用不能になっちゃった。うん、これはね、駅員が書いた文章ですね。そうなんですね、うん、皆さんこうやってこの自分の目の前で起きたことをこう書き留めて残されてたんですね。そうなんですね、書いてありましたっけ、はい、で、そういうことでね、あ、もうこれはもうこういうものが来たら逃げられないなと思ったんですね、うん、で、7月17日、ねはい、の大空襲が焼けてまだ2週間ですからね、はい、焼け野原だったんですよ、はい、でもそのぼちぼちバラックで、バラックってわかります？バラックというと掘ったて小屋っていうのかな。あ、ね、そうですか。バラックって言うんですけど、バラックって、うん、バラックが建ったんですが、土間ですよ。土間、うん、で、立ち止めたところで見通しがいいんですね。そしたらね、やっぱしよく見えるんですよ。どういったものが見えましたか？でね、物陰が見ないとね、自分は撃たれるでしょ、はい、あ、そうそれでみんな物陰からこっそり見たんですけども、はい、あれは何だろうと皆さんこっそりちょっと確認しに行くんですかね。そうですね、だから私は矢島だからね、矢島ですから何でも自分で見たいんですよ。見てみたい、何があるんだろうと思いますよね。すごい行くんですねそういうことで、うん、駅にはね、まあ、見えたんですよ。軍用と共あるガソリンの入ったね、はい、ドラム缶がね、240本積んであったんです。駅の構内240本も西側にね、うん、積んであったんですよ、うん、そこをね、あの、その機銃掃射で、はい、穴が開いて火がついたの。あ、狙われてしまった。うん、はい、でね、そんなところに積んであるのおかしいでしょ。でももう空襲もらったんだからもう来ないだろうと思ったんじゃないかな、はい、うんうん、で、沼津にはね、多くの、その陸海軍の施設があったし、はい、それから、そういうことで不用意なんですね。うん、積んであったんですね。それに穴が開いたドラム缶が、あのね、重いんですよね、はい、ガソリン詰まってますから、はい、そしたら次々火を吹いてロケットのように上がったんだ。その重たいドラム缶が打ち上げられるかのように飛んでいく。そう、それがね、ゆっくり上がってくる、火を吹きながら、はい、それが次々上がってくる。花火のようでしたね。でもそれは恐ろしい光景ですね。そんな見たことないんですね。30メートルぐらい上がってくるんですね。それがスルスルスルって上がってくるんです。だから見た人は少ないですね、音がしなかったんですね、上がってくときとかね、
火がついてから見た人はそんなに少ないですね。だから地球の中でもう一人しか見てない。ものすごい光景ご覧になってたんですね。そうね、はい、なもんですからね、はい、見ることができてよかったねってみんなに言われてそうです言うんですけども、いやー、いやでもね、何が起きたんだろうっていう思いもあると思いますし、その光景は、ね、今振り返ると、うん、うん、でもよく考えると恐ろしいなっていうのを感じますが、でもね、みんなが面白い見たねって言ってくれたんです。皆さんおっしゃいますか、うん、はい、ね、なぜ教えてくれないとかねそういうわけにいかないよねでもこのね大変な状況の中ですからね。でもね、その撃ってる人ね、その飛行機、はい、なんかね射的をやってるか人間ハンターみたいなとこがあってね、はい、動くもの何でも敵だからね、敵になるもんだからみんな撃っちまいみたいに言われたと思うんですね。でも人だと同じ命の重さを感じて人なんだって思うと、とてもとてもそんな撃ったりってできないと思うの で、 関係ないですね。犬だって撃ちますよこれ、うん、もう何でも動いたら全部感覚が、そう感覚がね、うん、ちょっと違うものになってたのかと思います。そうなっちゃってんですね。そうでないとねできないことだと思います。同じ人間ですからね。そういうのはね、戦火を、ね、全部写真撮ってやるんですよ。うん、飛行機っていうのは撃つときに写真が写るんですね、一緒に。あ、そうなんですか。うん、どこに撃ってどうなったっていうのはね、はい、写真に残るんです。写真に残す、うん、資料。でもその資料があるんですよ。あるんですか、うん、アメリカにはある。アメリカにはあって、でも日本はそれは燃やしましょうって焼却しましょうっていうふうに指令が出ていたってことですか、ね、そう、戦果をね後で計算するんですよ。あ、そのための証拠というか、証拠です。記録として写真を撮っていて、 それがアメリカにはあるっていう。本人の申告じゃさ、はい、何もないのにやったみたいに言われて困る。そうするとね、資金が、ね、まあ、あったんですけども、はい、たくさん学校の5年生ね、私の裏のうちですけども、はい、学校から自宅まで500メートルしかないですね、はい、その間に5回撃たれてるんですよ。あ、で校門、うん、校門で、大小学校ですけど、はい、校門で撃たれてね、はい、そばの荒木病院、荒木医院で撃たれて、はい、石の塀の後ろに逃げ込んだら石の塀に弾が当たった。それでもうすぐ先のカードではルンビニ幼稚園があって、はい、そこの集団も撃たれた、ね、そこに、はい、でそれを超えるとね、はい、藤屋の瀬戸物店というのが書いてあるんですけどね、はい、今もあると思うんです。トタン屋、ね、トタンの、ね、倉庫に隠れるとその屋根の上から撃たれたんですね。あ、その中に、瀬戸物が入ってますから、瀬戸物がガチャガチャって崩れたと、そういうことですね。そしてその次には邪魔船に逃げた。うん、邪魔船のところにちょうど小持ち側に渡る橋があって、ね、その下に入ったらね、そこを上からまた撃ったんです。うん、そうするとね、列車が走るみたいね、はい、ガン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 ってね、列車の音みたいな銃撃の音がしたということですね。で、うちはその近くでね、棒打ち返ってね、見たら防空頭巾っていうのね、かぶってんでしょ。焦げた穴があったから、指を突っ込んだらね、中に弾が入ってたって。弾が残って、そう、恐ろしい、恐ろしいでしょ。いや、これはタイミングですよね。でランドセルがね、忘れてきちゃったらしいんですよ。取り行ったらね、はい、そのさっきの荒木のとこにあったらしいんですが、穴が開いてたって。ランドセルにも穴が開いてた、うん、だからランドセル取るのはその僕付きで助かったんで、2階ね、はい、でその落とす弾はね、1000本近いもんで1000本で撃たれた。そういうことですね。恐ろしい体験ですね。まあそういうことですごい体験でしたけども、はい、あの私の西側でも撃たれた人がいましたけどね、はい、藤倉前線の行き当たりが、はい、今の藤倉前線行き当たりの、はい、あの商工会、あ、商、海軍公社だったんです、はい、行き当たりがね、はい、そこにまあ2機がね、はい、今の西高の上で反転してね、千本松原の上の、うん、道路の上をバリバリ打ちながら行くんですよ。そうするとね、明日側にある放射砲の陣地から水平に打っていくんですよ。わー、ね、水平に飛んでくるんです。それがね、頭の上を通っていくんですけども、あー、怖い、恐ろしいです。頭の上を通っていくんですか。そう、わー、ものすごい、道路の上を通っていくんですよね。それガラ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 どんどんすごいんですよ。もう雷の数十倍目なの、ものすごい音でした。光と一緒に行きますからね。恐ろしいですね。ものすごい恐怖だったと思いますけど、ね、逃げている皆さん、生き延びた方もいらっしゃれば、それで命を落とした方もいらっしゃって、うん、
っていうことですよね。命中してしまったってこともあるわけですもんね、うん、だけどね、まあいろんなことあってですね、こうしたこと当たんないもんですね。はそんなに行ったり来たり散々打ったり打たれたりしながら全然当たんないんだからね。いやでも当たらないでほしいです、ね、もう恐ろしいで、そんな攻撃を考えるだけで怖いです。獅子浜でね、相談遊びに出た人が打たれたら、みんな一斉に海に飛び込んだとかね。ああ、逃げるために海に飛び込んだ、うん、でも駅ではね、流れ玉でやったけど、まあ、旅行の人が 2,3 人来ただけでしたけど、少なかったですね、被害が。その後で広島に原爆もしたんですけども、はい、8月6日、広島9日、その時の発表ではね、はい、特殊大型爆弾をしましたと、はい、これで永久に草木は生えませんと、そういう放送でしたね。そういった放送はラジオからですか？ラジオです、はい、でもね、私が5年とその前の年に軍人が来てね、はい、小林っていう海軍将尉が来て、はい、同級生が質問したんですね、はい、マッチ箱ぐらいの小さなものでものすごい爆破する大きな爆弾があるというのは本当ですかって聞いたの、はい、面白いで聞くなと思ったら、説明したんですよ、はい、はい、そうですって、その、軍人がね、そうなんですね、あ、これだと思ったんです。そういうことだと思います。そう、その時そう思ったんですよ。でその後にソ連が賛成したんですね、はい、それでもう、あ、もうこれでダメだと思ったんですけども、みんなはね、不可侵条約があるのにね、なんでね、攻めてくんだいって、でこのね、火事場泥棒、はい、ってね、みんな怒ったって、みんな同じこと言ったんですよ。そうですね、うん、いやね、それで、やっぱり大きな、たくさんの人が拉致されてね、はい、シベリアに連れて帰ったんですけど、終戦の日は何をされてましたか？終戦の日、朝起きたらね、父親がね、今日は大変なことが起きるから、はい、今から湯ヶ島に行けと言われて、ね、すぐ立ったんですね、はい、ちょうど自然寺の駅前でバスの順番を待ってたんですね、広場でね、はい、その時にちょうど正午で、はい、例の放送があったんですね。放送があって、で私はね、分かんないんですよね、はい、でそしたら隣の人が戦争終わったよって言ったの。終わったよ、はい、うん、その時どういった気持ちでしたか、戦争終わった時。いや、もう小学校6年だからね、はい、ああ、それで今日は朝から休止はないんだって、はい、静かだってほっとしたんですよ。あ、でね、何の感情もね、感動もなくてね、はい、なんだろうね、ああ、これでいい、よ、まあ、よかったっていうか、あの人もほっとしたみたいですね。こう涙を流しながら泣き崩れる、そういうことなかったですね。そうなんです、うん、その後は何をしましたか？あ、そうね、やっぱしね、そう、半月ぐらいいたんですよ、そこに、はい、でそこでやっぱし湯ヶ島ですから、神奈川が流れてるところで泳いだりね、うん、まあ、いろんなもの釣ったりね、あ、自由ですね、本当にもう何もバーベキューしたりね、もうね、大変で、一番良かったですね。一生の中でこんな幸せな時なかったですね。あ、学校もね、宿題もなくて、先生もいないし、うん、ね、兵隊もいない、完全なね、非常でしたね。戦争もあって、ああ良かったなみたいなとこあった、あ、平和が訪れたっていうところですかね、うん、沼津にはいつ頃帰りました？全然8月末にはもう帰っちゃいますね。はい、焼け跡のね、土を上と下と入れ替えてね、はい、土を上に上げて家庭菜園をやったんだ。食べるもんないから、でそんなことでアメリカ人が正直来たんですよ。はい、ジープでやってくる、うん、裾野にいましたからね、はい、ジープでやってくるとね、みんなね、英語で、でこれしか知らないんですよ、はい、グーモーニングとかさ、はい、ハローとかね、はい、マイネミットなんとかとか、はい、ギブミーチョコレートでしょ、はい、サンキューでしょ、ありがとう、グーバイ、グーバイ、もうありきたりの英語でね、はい、どうでもいいんですよ、ね、もう伝わんなころは何でもいい、なんか言ってないとね、おっかないんですよ、あ、体でかいし、まあ、そういうことでね、はい、そういう時代が続いたんです。続いた、あ、いろいろと今日もお話いただきましてありがとうございました、はい、やっぱりお話を伺うと、実際に物の部の十郎さんが体験されたことなので、なんかこの情景というのが浮かんできて、平和の尊さというのを改めて感じることができます。そうですね、はい、平和な時代に来ると文化も何もできませんね。そうですね、うん、はい、次回は戦後のお話を、そうですね、海軍交渉のいろんな話、皆さんの知ってる
会社がどうしてきたかとかね、はい、いろんな話、はい、どんなに広いところがどうなったっていう話ですね、はい、聞いてぜひ聞いてほしいなと、はい、また次回もお待ちしています。よろしくお願いします。ほののべの移住寮のよもやま話お届けしました。